孫権軍、合肥に出陣しました。来たか。孫権はまだまだ若いと思っていたが、出陣の準備だ。繁盛に駆けつけた袁紹は見事に関羽を倒し、その窮地を救った。思わぬ邪魔が入ったが、これ式のことで動じる袁紹ではない。呉の攻略を再開するや、合肥へと軍を進めた。孫一族は家の兵法家、孫氏の血筋と言われているだけに侮れない。とはいえ、たかだか三代でのし上がった地方豪族、朝廷の要職を代々輩出してきた袁家に及ぶはずがあろうか。曹操が去り、劉備が滅びた今、孫権を倒せば袁紹の天下統一は目前である。袁家の歴史に輝かしい記録を刻むのだ。名門の誇りを背に、袁紹は江南の若虎との戦いに挑む。囲まれてしまったわ。まず北西の軍団と連携を取るぞ。しかるのち、孫権を一気に叩き潰すのだ。敵将を撃ち取ったり。味方が来るまで耐えるのです。来るまで深追いするな。手強いぞ。心してかかるのじゃ。まずいですね。
取ったり。今まではまずいですね。敵将撃ち取ったり。さすがですね。到着するまで耐えましょう。敵将撃ち取ったり。私たちも頑張りましょう。私たちも頑張りましょう。これまでか。私たちも頑張りましょう。
なんだ、そんな格好で戦うつもりか。俺たちも随分舐められたもんだな。美しくない、美しくないですね。むさ苦しいあなたに戦いの美学というものを教えてあげましょう。長将軍、余望の挑発に乗り一人で突撃。はははは、まんまと引っかかりおったわ。いかん、今の将校は冷静さを欠いておる。私にしか止められんか。手が来よったか。この観光旗、この俺様よ。踏んじまったぜ。
命に変えてでも貴様を撃つ。楽しみましょう。
まだ死ぬわけにはいかないのに。尊敬に栄光あれ。